はい、こんにちは。ザワチョンでございます。車のプラモのスカイライン 2000GTR KPGC10 ですね。申し訳ございません。部品が1個どっか行っちゃいました。部品が1個っていうか2個かな。うん、ドアのね、ノブですね。ガチャンガチャンってやつ。ドアハンドルかな、メッキパーツなんですけど、どこを探してもないんですよ。でランナーごとなぜかね、そこだけこう切ってあったんで、ランナーからね。で残りのパーツがあるんですけど、それだけ、切った記憶があるんですよね。なんで切ったんだろう、謎です。なんだろうな、わかんないです。でもういいやって感じで、出てきたらまた再開します。どっかに捨てた記憶もないんで、どっかにあるとは思うんですけど、ちょっと見つからないですね。で次の車行っちゃいます。スカイライン作ってる間に購入してきたのこのフォードのマスタング GT4 ですね。タイミングを測っておりましたっていうかね。とりあえず中を見てみましょうかね。まだ中見てない人がいるかもしれないですし、これですね、色は一応レビューったってみんなやってるんでね、もうちょっと、パーツをドンとアップで見ていくのはどうかなと。インストの流れで見ていきますか。こいつですね。タミヤらしい、モールドになっていると思います。でここで使う色が、ここがね PS26LP に白、ジャーマングレーの方でも白ということですね。ジャーマングレー自体がボディカラーどうなんでしょうね、実写ってこの辺り。一応白、きっと指定通りで白で塗りたいんですけれども、真っ白にしちゃうとすごくおもちゃおもちゃしちゃうかなと思って、飛行機みたいなエアモデルみたいな塗り方ってどうなんだろうね。一回黒で塗って、でそこから暗色立ち上げて、でこう奥まってるところ、ここはゴールドなんですけどね、ここはゴールドとかシルバーとか、この辺とかね、ちょっと暗い感じを残しとくというのをちょっとやってみますか。で平べったい部分、ここはどうなるのかな。ここは足が乗っかってくるから、足っていうかサスペンション絡みがくるから、ちょっと暗っぽくしておきますか。そうですね、この辺はほぼほぼ隠れるんで、ただ隠れてもその下が真っ白だとその白が生えちゃうんですよね。ちょっと暗っぽくしようかなと思います。そのあたり仮組みをしてみないとどの程度隠れるかわかんないんで、ちょっと仮組みもねやりたいんですけれども、サスペンションとか、このパーツ、この枠から見ていくと、これが、リアのサスペンションですね。細い。前に作った GTR と大違いのそのアブソーバーの感じ、細さですね。いい感じですね。
ちゃんと裏側もこんなモールドがありますよ。あとエンジンがまあエンジンというかミッションケースですね。こんな感じのモールドです。まあ前はダミーエンジンってことで、オイルパンがこんな感じのモールドで、マフラーどうなのかな、これ見えるのかな。この辺ちょっと刈り込みで見えたところでどうしようもないんだけどね。まああんまり見えないっちゃ見えないか。特にアンダーガードはフロントアンダーガードでほぼ隠れちゃいますね。でまあサスペンションがこのような感じでございますね。まあ裏側は何もないような、このサスペンションアームというのがここですね。ワイパー、今一瞬ねワイパーこれなんじゃこれと思ったんですよ。ワイパーこれワイパーかよと思って、ちゃんとこっちから見るとそれっぽいモールドになってて、すごく繊細なワイパーでいいと思いますね。多分この辺りもちゃんとデカール貼ればかっこよくなると思います。この辺の段差感もすごくいいですよね。これシルバーのゼッケンがどっち？18番が白か。シルバーのゼッケンもかっこいいな。でも白、やっぱこの車ジャーマングレーだろう。で一応カーボンパターン入ってますね。このデカールは。でこれは特にカーボンパターンは入っていないので、それはまあ入ってるわけないね。これはあれだ、窓の上だ。シートベルトはこれ使わないです。僕はメーカーの部分だけ切り取ります。とりあえず仮組みしていきますか。まあ仮組みしながらパーツの状況を見てもらえますか。こんな部品の感じだよっていうのを。まずシャーシですよね。うわでけえ。国産車ばっかり作ってたじゃないですか。オイルベースめっちゃ長い。こんなに長いぐらい長いですね。でプラモデルこれから始めようっていう人見るのかね。そういう人ってどうなんだろう。まあこんな感じでニッパーで今これニッパーっていう道具ですね。ニッパーっていう道具で、これがランナー、走るランナーじゃないですよ。これランナーって言います。枠のことをね。ランナーからパーツをニッパーで切り出すと。で切り出すときにモデルやってる人ってもうどうでもいいよって感じなんですけど、今回仮組みなんで主要のメインの部品だけ組み立てにこう絡むだろうなっていうの。ちゃんとね部品番号とか覚えといたらいいんですけど、なるべく部品から離れたランナー寄りのところで
切り出します。で今これ切り出すところ、このつながってるところを、ゲートと言いますね。ゲート。なんでゲートっていうの？入り口。プラスチック流し込むときに、ここを通ってパーツの方からにこう型にザーッと溶けたプラスチックが流れていくからゲートというんだと思うんですけどね。で切り出したら、さっき下回りでやってたみたいに残ってるゲートをもう一回ニッパーできれいに切ります。なので目が悪い人は、僕みたいに老眼入ってる人は間違ってこういうところ切らないように、こういうところね、そこはモールドですから。モールドっていうのは彫刻モールドって言ってるけど、モールドは何になるんでしょうね。でまあナイフでね、残りの薄い部分をこう削ってやってもいいし、まあこの後いずれこういったヤスリで成形するんで、まあ、特にナイフ使わなくてもね、このヤスリだけでガーッとやってもいいですしね。そのあたりは好みだと思います。でこれプラスチックのゴミちゃんと掃除しましょうね。いや卓上用のクリーナー欲しいな。最近富に思います。これは違う。ただあまりにも細かい部品があるのと、まあ例えばこういう C の14みたいな部品が他のパーツに影響があるかどうか、なければ特にねここで刈り組む必要はないと思うんですよ。後ろの方を見ていって、このリア周りですね、多分関係ないと思いますけどね、特に影響はないですね。で今回やりたいのが、ここはあんまり影響ないかもしれない。タイヤが来るんでね、全く見えなくなると思うんですけど、白じゃないですか。で要はこういうことですよ。こうやって見るとこの奥の方暗く見えますよね。ここをあえて暗く塗ると、でそうするとこのアブソーバーの影に入ってる細い部分も暗くしないと帳尻が合わなくなると、そういう部分のチェックを今やりたいんですよ。どこを暗くするかということですね。こういう接着面は金やすりで磨いてもいいと思います。何でもいいです。ここは特に他のパーツに影響はないでしょうね。これ僕一瞬パニックったんですけど後ろのスタビライザーと非常に似てるんで後ろのはこれ届かないんで、すいませんです。違うパーツはつかないよね。でとりあえず1番シャシの組み立てはこんな感じで、ちょっとごめんなさい、下敷きの上でちゃんとやった方がいいね。でエンジン、こっちで押さえとくか。これなんかはもうこの下の方が非常に暗くなるの確定ですよね。これはセンターコンソールで、これがリアサスペンションですね。マルチリンクサスペンションだったかな、リアは。でスタビライザー仮組みで乗っける必要はほぼないと思いますけど、一応なくしちゃうと嫌なんで、色が同じなんでね、接着しちゃって一緒に塗っちゃってもいいのかなという感じもしますけど、部品の感じ見てもらったっけ見てないね。こんな感じですね。これは
まあこっちが下です。こっちが見える部分ですね。こんな感じのモールド。これがあと C の20というのがつきます。こういうのがつきやすいよと。あ、そうか、ここでちゃんとゲート処理やっぱりしといた方がいいな。後でどこがゲートか見えなくなっちゃう可能性もあるんですよね。ローガンさんなんで。ローガンさん。ローガンって誰だっけ。ここにつきますか。こんな感じですね。で、ここにドライブシャフトと、デフギアが、デファレンシャルギアがきますと。で、これがデフギアのパーツ。このような感じです。で、これは2つの部品からできてますね。見えない。で、こいつがここに乗っかってくる。これが今のマルチリンクサスペンションとこに乗っかってきます。まあこんな感じになりますよと。まあ、このロアユニットがタボはでかいね。でかいとこはでかいね。タボっていうのは接着のピンと穴ですけどね。ダボピンダボ穴でワンセットです。まあこれがリアサスペンション。こいつがこっち側か。ちょっと今乗っかってるだけなんでバランバラになっちゃう。に来るんだね。こういう感じになります。ちょっと今1個部品ついてないんで中途半端なんですけど、めっちゃかっこいいわ。すごい複雑な構造を少ないパーツで再現してますね。構造を理解できるまですごいなこれ。でここにブレーキはカーボンブレーキで、モールドもしっかりとこんなモールドされてるんで、非常にブレボのデカールもねつきますんで、デカールとかねクリアパーツとかこのホチキスの針気をつけましょうね。これで傷ついちゃうとワヤなんで。これメーカーデカールですね。メーカーデカールブレンボとかで、これが前もこれ取っちゃいますけどね、サスペンション。うわなくさねえかなこれ。ケースかなんかにちょっと怖いんでこういうとこにしまっておきます。でこれがこうきますよと。じゃあフロントサスペンションの方の仮組みはこれもいつもの感じですね。いつもの感じってどんな感じ。組みながら組むなんじゃそりゃこれをこのバネのパーツをサスペンションストラット
を差し込んで、でこっちのどっかの穴をそこの一番下に入れて、でボディのどっかの穴にグイッと入れるということなんですけど、逆だわこれ多分。ち向き裏返ってました。こっち向きですね。こっち向きです。でそれを両側ともやんなきゃなんで、まあ別に片側ずつもいいんですけどね、ちょっと浮かせてやればいいんで仮組みなんでボロボロ取れてきます。まあこれを押し上げるような感じで折らないように、まあ、実際これ組み立てじゃないんでまあ適当ですけど、これもずれてきた仮組みになってないじゃん。なってないです。まあ流れとかね、そういうところの確認ですね。ああそっか、エンジンを今指で上げてたわ。ただ組み立てる時の注意事項にはなりますよね。エンジンを指で押さない。なんかこの辺のフレームがいかにもアメ車って感じですね。こんな感じですね。であとは細々した一応マフラーまで取り付けますかね。特にタイロッドはつけないです。タイロッドはまず届かないってことないでしょ。マフラーはなんか変なとこに隙間が出ることが時々あるんで、特にこれもゲートは処理してないです。ここがマフラーエキゾーストパイプ、エキゾーストマニホールド。まあいいや。これがここでエンジンがこうぴったりの位置ね。車内なんですが、ロールケージをとりあえずね見てみますか。どっちじゃらほい。そっか。接着面がかまぼこ型だった。でも当たりだけ見てるんで影響のないゲートとか分かってます。後でとりあえずパーティングラインごと削るんで、スチャッと収まってね。スチャッとこれがこっちか。でこう来るとかっちりと合いますね。かっちりと。多少今接着じゃないんでこう来ますと、もう今置いてるだけですからね。でほぼ今やってるイメージ作りですね。イメージ作り。こんなぐちゃぐちゃじゃないです。でシートがそこ見えないかな。今考えちゃってるのがフロアにねちょっと穴があるんですよ。部品で塞がる穴もあるんですけど塞がらない穴もあるんで、そこどうなるのかな。つくフロアつきますね。ってことは穴は塞がるから、このシャーシのこの上はみんな隠れるということだな。了解。
じゃあ黒く塗っちゃえばいいんだ。そこでちょっと今ロールケージね外しちゃったんですけど、まあ一応ここで組むなよ、もう組むなよって感じなんですけどちゃんと置きますか、ちゃんと。よいしょっと。こここれはあえて乗せない。これがルーフのがこう来るとこうか。まあ、サクッとこんな感じですかね。今悩んでたのは結局裏側の色、そこに当たる部分色、さすがに飛行機みたいに黒から暗色立ち上げた無謀なんで、まあ、他のパーツは特にもう刈り込みのひったくれもないパーツばかりなんでモチベーションが上がってきたんで、組み立ての方に入りますかね。とりあえずそうですね、まずいつもの順番でボディの塗装からですか。じゃあボディの下処理からですかね。じゃあとりあえず仮組みに関してはここまででございます。この辺にシートを乗っけるとマッドマックスの車みたいになりますからね。何遊んでんだろう。それではまた。